議会では、飯塚幸三氏が事故を起こし罪に問われた時点で、大賀さん、その壁はほぼ完璧、ということは言えるのでは、それは思う。彼の思想と、そしてその、信仰、その帰結としての因果応報、それとして、誰かが利益を得るという現実は、それまで、ハインガはそこまですぐには現れなかったのだ。だから因果関係を問う、それは難しかった、が。その上で、大賀さん、が今の状況を続けている、その理由。日本の、ともかく世界のか、民主主義、世相、それとして、新型コロナウイルス。それはどういう位置づけ？それはしかし、何か、の恐怖、それを前にして、停滞はしている。それに逆らう結果は良い結果には、ならなかったか、そういう現務があるのか。何かに対して勝たねばならないのだ。でも、混沌の向こうだ。